こんにちは。日本語初級、今日は時を勉強します。教科書の104ページから106ページまでもう読みましたか？はい、ではまず簡単に時の文を説明します。最初に、verb プラス時、present tense見てください。寝るとき、コンタクトを取ります。はい、I take out the contact lenses when I go to bed. when ね、時は when です。じゃあ、verb past tense。日本に行ったとき、東京に行きました。I went to Tokyo when I went to Japan。ね、それでいいアジェクティブ。暑いとき、アイスクリームを食べます。I eat ice cream when it's hot。はい、それで寝るとき、行ったとき、暑いとき、ね。これはみんな、ショートフォームズですね。verb ショートフォームズ。いいアジェクティブ、ショートフォームを使います。じゃあ次に、なアジェクティブはこうです。暇なとき、よく映画を見ます。暇なとき。気をつけてください。ね、なアジェクティブは、なをつけます。だから、暇ときと言わないでくださいね。じゃあ最後に、now。病気のとき、友達が薬を持ってきてくれました。now プラス、これはね、赤い字で書いたように、のをつけてくださいね。病気の時。だから病気時と言わないでください。はい。それでは質問です。質問1、皆さんどんな時緊張しますか？ Answer when I do a presentation。発表する。verb 発表する。で、考えてください。そうですね。発表をするとき緊張します。Answer should be like this、ね。発表するとき。ショートフォームですよ。じゃあ質問に、どんなとき薬を飲みますか？ Answer when I have headache。いいアジェクティブで考えてください。どうですか？そうですね。頭が痛いとき薬を飲みます。ね、ショートフォーム、ね、頭が痛いとき。じゃあ質問3、どんなときよく写真を撮りますか？ Answer、ね、when travel。Now 旅行を使ってください。どうですか？そうですね。旅行のときよく写真を撮ります。ね、旅行の時ですよ。はい、じゃあちょっと練習しましょうか。言ってください。発表をするとき緊張します。次、頭が痛いとき薬を飲みます。旅行のときよく写真を撮ります。いいですね。で、次にverb プラス時の時、ね、を作る時 verb tense before 時に気をつけてください。さっきの例で寝る時コンタクトを取ります、ね、寝るはセンテンス A でタイムリファレンスです。そしてコンタクトを取りますはセンテンス B でメインイベントになります。それで、ね、tense before 時、ね。When you choose the tense before 時、consider it at B's point in time. Always think the order of the two events. つまり、これがメインイベントね。メインイベントです。If the event A is in the past for B, please use past tense before 時。past tense ですね。で、if the event A
is in the future for be. Please use present tense before 時。わかりますか？ね、But always think the order of the two events. Two events. ルールはこうです。If the order is A and then B. A and B. Please use past tense before 時。If the order is B and then A. Please use present tense before 時。わかりますか？ではこの例を見てください。ご飯を食べたとき、ごちそうさまと言います。This is correct. そうですね。で、オーダーはこうね。Sentence event A first ご飯を食べる。Then event B ごちそうさまと言います。だからオーダーは A and then B ですね。だから please use past tense 食べた、ね、食べたいいですね。じゃあ皆さん言ってください。ご飯を食べたときごちそうさまと言います。はい、じゃあ次にこの例を見てください。ご飯を食べるときいただきますと言います、ね、じゃあそのオーダーを考えてくださいね。オーダーは be first、ね、be first いただきます、いただきます。で、event A ですね。A second next ご飯を食べる。からオーダー B and A です。この時 please use present tense 食べる。食べる。はい。じゃあ皆さん言ってください。ご飯を食べる時いただきますと言います。わかりましたか？ではこの例はどうでしょうか？正しいバーブを選んでください。日本に行くは行った時、ジェットスターを使います。ジェットスターエアラインですね。Please think which event is first? どうですか？そうですね。ジェットスターを使う first。日本に行く second ですね。B and A です。だから use present tense、ね、日本に行くときジェットスターを使います、ね、じゃあ皆さん言ってください。日本に行くときジェットスターを使います、はい、それでこれはフューチャーイベントですね。じゃあパストイベントはどうでしょうか？This is still the case even if both events took place in the past. It means if sentence B is in the past tense. Past tense. それで、この例を見てください。日本に行くは行ったとき、ジェットスターを使いました。past tense ですね。で、again、ね、which event is first? 考えてください。そうですね。ジェットスターを使いました first。then 日本に行きましたね。B and A です。だからやっぱり、ね、present tense、ね、日本に行くときジェットスターを使いました。This is correct. So even though you've already been to Japan in this case, it's still 行くときbecause of the order of the events. Order of the events. ではもう少し練習しましょうか、ね、どちらか一つ選んでください。田中さんは風邪をひくひいたときいつも仕事を休みます。どうですか？ Which event is first? そうですね。風邪をひく first。then 仕事を休む。A and then B ですね。だから、past tense を使いましょう。ひいた。言ってください。田中さんは風邪をひいたとき、いつも仕事を休みます。はい。じゃあ次。日本に行くは行ったとき、旅館に泊まってみたいです。
Which event is first? どうですか？そうですね。日本に行く first。旅館に泊まる second ですね。A and B ですね。A and B ですから、past tense を使ってください。いいですね。A and B、past tense。じゃあ言ってください。日本に行ったとき、旅館に泊まってみたいです。はい。じゃあ次。電車に乗るは乗ったとき、切符を買います。Which event is first? そうですね。切符を買う first。Then 電車に乗る next。オーダーは B and A です。B and A。この時はプレゼントテンスを使いましょう。じゃあ言ってください。電車に乗るとき、切符を買います。はい、そうですね。では次に、文を作りましょう。この絵を見てください。飲みすぎる、ね、センテンス A。薬を飲む、センテンス B です。で、オーダーオブイベントは A and B ですね。文を作ってください。どうですか？はい、そうですね。A and B ですから、パストテンスを、ね、使いましょう。飲みすぎたとき、薬を飲みます。じゃあ皆さん言ってください。飲みすぎたとき、薬を飲みます。はい、皆さんはどうですか？飲みすぎたとき何をしますか？はい、私は飲みすぎたとき、寝ます。はい、すぐ寝ます。はい、いいですね。面白いですね。では次にこの絵を見てください。ね、イベント A、センテンス A、中国に行く。ウーロン茶を買う。これがセンテンス B。オーダーは A and B ですね。じゃあ文を作ってください。どうですか？はい、そうです。A and B ですから、またね、パストテンスを使いましょう。中国に行ったとき、ウーロン茶を買いますね。Use past tense。他フォームですね。じゃあ皆さん言ってください。中国に行ったとき、ウーロン茶を買います。はい、そうです。ではこの絵はどうですか？コーヒーを飲む、ね、イベント A。砂糖を入れる、イベント B。どうですか？そうです。オーダーは B and A ですね。B and A です。この時はプレゼントテンスを使いましょう。そうです。じゃあ皆さん言ってください。コーヒーを飲む時、砂糖を入れます。プレゼントテンス。いいですね。では最後にこの絵を見てください。チベットに行く A、 ビザを取る B、 オーダーどうですか？そうですね。 B and then A です。 B and then A。 この時は分かりますか？文を作ってください。そうですね。プレゼントテンス、チベットに行く時、ビザを取ります。 Use present tense。 じゃあ皆さん言ってください。チベットに行くとき、ビザを取ります。はい、どうですか？分かりましたか？では質問です。これ質問。どんなとき行ってきますと言いますか？何々とき行ってきますと言います。Fill in this gap。 どうですか？このテンス、ね、verb tense before 時に気をつけてください。はい、そうですね。家を出るとき、or、ね、出かけるとき、行ってきますと言います。この行ってきます、first ですね。で、家を出る、or 出かける。B and A ですから、プレゼントテンスです。
じゃあ次、どんな時ただいまと言いますか？ Fill in this gap。 はい、そうですね、そうです、家に帰った時ただいまと言います、ね、そのオーダーオブイベントは家に帰る first、 ただいま next ですね、ですから A and B、 パストテンスを使いましょう。じゃあ皆さん言ってください。家を出るとき、行ってきますと言います。家に帰ったとき、ただいまと言います。はい、では少し難しい問題です。What's the difference between them? Between the two sentences? 中国に行ったとき、ウーロン茶を買います。中国に行ったとき、ウーロン茶を買いました。どうですか？そうですね。行ったとき。なので、オーダーは A and B。これも A and B です。じゃあ何が違いますか？そうですね。はい。上の文は You will buy oolong tea when you go to China. In the future です。future。で、下の文は You bought oolong tea when you went to China in the past。この、ね、future、past が違います。いいですね。では、What's the difference？ 日本へ行くとき、お土産を買います。日本へ行ったとき、お土産を買います。どうですか？どちらも future ですね。何が違いますか？はい、そうです。上の文はお土産を買う first、 日本へ行く second ですね。 B and A ですから、オーダーは B and A ですからプレゼントテンスを使います。で、下の文は日本へ行く first、 お土産を買う second ですからオーダーは A and B です。だからここで、ね、パストテンスを使っています。いいですね。はい。で、では次はいいアジェクティブプラス時です。で、いいアジェクティブもショートフォームを使います。ショートフォーム。例えば、寒い時、温泉に行きます。I go to hot spring when it is cold ですね。それで、いいアジェクティブは order of events を考えなくてもいいです。When the state of A holds when the event B takes place, please use present tense before 時ですね。present tense 寒い時。それで他にも例があります。じゃあ皆さん言ってください。寂しい時、友達に電話します。いいですね。皆さんどうですか？寂しい時何をしますか？はい、私は寂しい時子供と話します。これは楽しいですよ。はい。それでは次はなアジェクティブプラス時です。ここに例があります。皆さん言ってください。暇な時ゲームをします。で、なアジェクティブもオーダーオブイベントは考えなくてもいいです。考えなくてもいいです。Which is first? Which is second? 考えなくてもいいです。で、when the state of A holds when the event B takes place, get not before 時。だから、暇な時ですよ。暇時と言わないでください。で、他にも例があります。元気な時
公園を走ります。元気時と言わないでください。じゃあ皆さん言ってください。元気な時、公園を走ります。はい、いいですか？じゃあ次は Now プラス時です。例えば皆さん言ってください。学生の時、よく学校をサボって海に遊びに行ったりしました。はい、で Now も Order of Events は考えなくてもいいですよ。それで When the state of A holds when the event B takes place, get no before 時のを使ってください。だから学生時と言わないでください。で、他にも例があります。言ってください。犬が病気の時、病院に連れて行きました。これも病気時と言わないでくださいね。はい、ではまとめます。はい。で、バーブはショートフォームを使いますね。そして pay attention to tense before 時、tense。じゃあ言ってください。飲む時、飲んだ時、見る時、見た時。はい。で、いいアジェクティブもショートフォームを使います。言ってください。安い時、暑い時。はい。で、なアジェクティブはなを使ってください。いいですね。じゃあ言ってください。暇な時、元気な時。で、nounはのを使ってください。じゃあ皆さん言ってください。学生の時、病気の時。いいですね。で、今日はアジェクティブとナウンのパストテンスは勉強しません。ワークブックの40ページに練習がありますから、家で自分で勉強してください。いいですね。はい、それでは練習です。教科書の114ページのラージ A を見てください。Describing each situation using 時。例を読みます。皆さんも言ってください。食べ過ぎた時、薬を飲みます。じゃあ1はどうですか？はい、この人は眠いです。そしてコーヒーを飲みます。何でしょう？いいアジェクティブを使って答えてください。はい、そうですね。皆さん言ってください。眠い時、コーヒーを飲みます。いいです。じゃあ次2、どうですか？この人が言います。わかりません。バーブネガティブフォームですね。はい、そうです。わかりません。皆さん言ってください。わからない時、友達に聞きます。いいですね。じゃあ3は何ですか？この人が日本語で手紙を書きました。バーブパストテンスですね。はい、そうです。答えは皆さん言ってください。日本語で手紙を書いたとき、先生に見せます。いいですね。じゃあ4はどうですか？この人はホームシックです。ホームシック。ナウン、ホームシックを使ってください。はい、そうですね。じゃあ皆さん言ってください。ホームシックの時、親に電話します。ホームシックの時ですよ。じゃあ5はどうですか？友達の家に行きます。そしてケーキを買います。どうですか？はい、そうです。友達の家に行くとき、ケーキを買います。そうですね。ケーキを買う first。友達の家に行く next ですね。BNA ですから、プレゼントテンスを使いましょう。じゃあ最後、6。この人は暇です。なアジェクティブですね。はい、そうです。言ってください。暇な時。
テレビを見ます。いいでしょう。はい。では、皆さんどうですか？暇な時、何をしますか？いいですね。私は暇な時、料理をします。楽しいですよ。はい。それでは、次に同じページのラージ B を見てください。115ページ、ラージ B。Connect the sentences using 時。Pay attention to the tense before 時。例を読みます。言ってください。道に迷った時、親切そうな人に道を聞きます。はい、いいですね。それでは、1から6まで、1から6まで答えをノートに書いてください。はい、じゃあできましたか？はい、それでは答えをチェックしましょう。1、言ってください。友達が来たとき、私の町を案内します。そうですね。オーダー、友達が来るファースト。案内をするセカンド。ですから、パストテンスを使いましょう。2はどうですか？どうぞ。そうですね。寂しいとき、友達に電話をします。ですね。いいアジェクティブのショートフォーム。3はどうですか？どうぞ。はい、そうですね。皆さん言ってください。電車に乗るとき、切符を買います。ね、切符を買うファースト。電車に乗る。セカンド。そうですね。だから、プレゼントテンスを使います。じゃあ、4はどうですか？どうぞ。はい、そうですね。皆さん言ってください。写真を撮るとき、チーズと言います。